エピソード35でございますよ。スターウォーズに勝った、勝ちました。前回の平井さんが赤いカーペットを1階に、まあ、ちょっと確認時間が多かったですね。そうですね。で改めて見ると美しい建物ですね、うん、実に美しい。それではどうも悪くないんだよ。今回の平井さんの作業はどのあたりをされますか？屋根を作ろうと思うんですが、ドームがどうも丸くないという思いがあって、なるほど、ただこれに手をつけると大変なことになるので、はい、ちょっと悩んでます。ドームに手をつけば、つけずには、まあ、築地のイメ本願寺の象徴というか、あれってドームですよね。そうですね、うん、じゃあこの平井さんのドーム登ったことある？上ですか？うん、中多分あないです。内陣の上しかないはずです。そういえばドームもう一個作らなかったね。ドームじゃねえや、給水塔と鐘楼堂。ああ本当ですね。なんか足りひんなと思ったら、完成が存在よ。では、ヨマの方を僕は引き続き作っていきたいと思います。お願いします。中に手で入れといたらいいね。中につけますか？ヨマという面白い部分に。いや、僕結構今自信なくて、ヨマトライアンドエラーで、あの、行ったり来たりしますね。なんで数合わないんだってこれ。あ、さっきのお悩み、さっきの、はい、この水色のがマップです。なんか、つい最近、はい、テレビを何にあく見れて、はい、カウントダウン TV のやつでさ、はい、ドラゴンアッシュがさライブしててさ、はいはいはい、けど私の中でドラゴンアッシュって懐かしい感なかったけど、はい、人によっては懐かしいのにな。僕は中学校1、2年ぐらいの時は聴いてました。マジで。なんか知ってる曲、うん、たくさんないんですけど、うん、ドラゴンアッシュ聴いてるっていうのは一つのステータスだったんですよ。ああ悪そうなやつは大体大体友達めちゃめちゃ僕はあの石川もリスカー育ち、学校あのクラス委員長とかやるぐらいあの真面目なあれだったんですけど、うん、なんかドラゴンアッシュ聴いてる自分がかっこいいいいみたいな感じでしたね。ああかっこよかったけどね。はい、その年代の人が今でも活躍してるっていう。そうですね、確かに。韓国のサザンのオールサーズの化け物だな。すごいっすね、本当にやばいよね、と活躍してるって。ビーズで、うん、なんかサブスクっていうんですか、サブスクリプション、うんうん、そのビーズの曲聴き放題みたいな月額いくら、うん、で、え、そんなんあるんっていうの見で調べたら、うん、とんでもない曲数があるんですよ、確かに。そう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 。で、あ、これは確かに成り立ってしまう。ビーズ一人で CD ショップがないですから、ね、はい、けど、もう私の高校生の時にも、はい、私ビーズ好きなんです、はいはい、高校の時に聴いてて、ただ若干ね、なんだろう、その時洋楽を聴いてるやつがかっこいいみたいな話が確実にいてね、はいはい、で、ビーズを聴いてるというと、そのかっこいいという対象はないのかな、ビーズは、うん、なんか流行りもん聴いちゃってみたいな。なんか、大概そうやと、あの学生役のズボンはピッタピタのスリムだったけどな、偏見やけど確かに。いや、なんか、聞いたことないやつのなんかやつ聞いて、こう、いつかな、うん、偏見の話。僕はオレンジレンジ世代と、HY 世代とか、オレンジレンジ大人になってたの。あとは、ロード・オブ・メジャーとか、イナゴ・ライダーとか。全部知ってる。なんか、なんだろうな、あ、その辺が大学生の時にカラオケ行ったらみんな、おーってなる、その歌ったら、これねーみたいな。大学の時みんな聴いてたのかな。
みんな聴いてた人が多かったね。うん、はい、多分私が大学の時にミリオンヒットみたいな感じの何百万枚で売れる時代の CD、はい、みんな同じ CD 持ってるし、みんな同じシングル CD 持ってるし、はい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 、みんな TRF 持ってるし、みんなグローブ持ってるし、小室哲哉に踊らされたじゃん。いいですね。イージーダンス、イージートゥーダンス、イージートゥーダンスとか聞いた聞いた。だからなんだろう、同じ価値観の中で生きてるって言ったら語弊があるけど、うん、はい、そんな感じだったね。なるほど。だカラオケとかも分かりやすいよ、みんな同じ歌だから。ああ、確かにカラオケ同じ歌歌うのはありますね。うん、みんな同じ格好してたしな。同年代同世代でカラオケ行くとすごい楽しいやん、同じの感じを。そうですね。で今の自分の息子娘を見てると、はい、彼女だともちろん流行りの歌ってあると思うんで、いろいろ、はい、ネット経由かもしれんけど、ただ私たちほど強烈な同一の歌手っていうのは持ってないかなと。あ、なんか本当なんでかわかんないですけど、あんまりこう最近いろんな新しい曲を聴くっていう機会じゃないですね、その興味がすごい減ってきて、うん、なんか耳について聴いてみたらすごいいい曲だったら、僕その曲ずっと聴くんですよ、2日間とか。あ、はい、ずっと聴くんですよね。もう 耳にね、はい、ずっと聴いて、なんかその人の他の曲、どんな曲があるんやろうかあんまり気にならなくて、その曲が好き、その曲が好きでずっと聴いてて。分かる。ただ年取ると、はい、やっぱり趣味嗜好性って固まるらしいんだよね。あ、だからなるべく新しい曲は聴こうと思って YouTube とかで、はいはいはい、だから痛々しい おっさんだと言われても、はい、新しいものは知っておきたい、新しい、なんだろう、とらわれないように、うんうん、音楽と、ね、ファッションは完全にもう、なんだろう、18から20歳ぐらいで固まってるもんね、今。あ、そうなんですか。うん、同じ格好ずっとしてる、ね、今これ、もし万が一見てる人は同じ同年代、昭和40年代後半の人だったらみんなうなずくね。ジーンズは洗わないし、はい、で、チノパン、はい、とかが好きで、まあ、ジーンズ洗わない、基本ね、はい、チノパンとかで、靴はまあドクターマーチンか、あ、ここら辺のエンジニアブーツ、はい、エンジニアブーツだよ。へぇ、うん、で上はシャツとかでもこうなんだろう、ちょっとアメリカンなボッティシャツ、はい、みたいな感じのもう、で冬はそこにピーコーとかシングルのライダースみたいな感じのもう、はい、服装は変わらない。へぇ、そうなんですね、うん、ずっと同じ格好してる、楽やけどな。なんかちょっとほら、名前言うじゃないけど、私たちのお世話になってる某先生、はい、60超えてはるけどさ、はい、めちゃくちゃおしゃれやん。あ、びっくりするおしゃれやん、なんか芸能人かっていうぐらいおしゃれやん。正直なんかチョイスそれ、みたいな、俺いつも同じ格好してるやん。あ、そうなんですね。僕はこういう人といるとすごいなと思って、うん、で、ちょっとやばいかかんのな、毎日同じ格好で、同じチノパンがさ、はい、4本も5本も部屋にあるしさ、同じシャツがやっぱり4枚も5枚も違うし、同じあの、なんやろ、オックスフォードシャツが中でいっぱいあるしさ、はい、いつも同じ格好してる。確かにそうですね、僕も。あー、でも変わるかな、うん、変わってる気がする、変わってます。あんまり固まってないというか、18歳の頃も18歳の頃とはもう全然違いますし、そう、大学生の頃とも違いますし、楽しいよね、みんなも18歳。あ、けどもう18の頃得度してた、19になってました。あ、ですね、大学1年生の冬やったんで、
高校に特化した人もいるかな。そうですね。あ、いい感じかもしれない。どうもさ、そういう意味でバスケットって本当にこの丸みでいいのかを見てみたくて今頑張って。ここどうなってたっけな、ヨマの。けど、これをさ、はい、コンピューターグラフィックスの計算、電子計算機もない時代にさ、はい、建てた昔の人ってやばいよね。僕ミステリー系がすごい好きで、うん、現代の建築技術では成り立たないけれども、うん、なぜか建っている鳥居とかっていっぱいあるんですね。面白いなって、その昔の人は多分違う世界がもう見えてたのかなって思ってますよね。だってね、自社建築なんかすごくない？なんか数字だけではわからない、わからない何かがあったのかなって思ってます。とはいえね、実際そこに私たちこう住んでやってるけどさ、はい、よく建てたなと思うね。うんうん、確かにそうっすね。私の今住んでるとこって山梨県の山奥の世界で住んでるやん、はい、なんかあれ200年、50年、300年ぐらい前のあの本部になってんのよ。はいはい。どうやってって思われた。ああ、確かにそうですよね。どうやってこんなところに建てたのって、この山の中に。しかもぴったりとか、すごいなと思って。なんか建てる場所とかも、なんかいろんな自然災害が少ないところとか、なんか、いろんな先人の教えがあって、そこになったんだろうなとか。昔の宗教施設、神社さんとか宗教施設のあるところって少ないっていうね、そういう災害が、そうですね、災害が少ないところに建ててるっていう先人の知恵。こういうほら近くで見てこうやってるとブロックの数あえへんとか言って、こんなに手元のことでも俺はパニックっとんねん。確かに。先人の方々は一体何考えてるの？なんか一生懸命作ろうと思ってるけど。すごいですね、なんか。感心しました。ありがたいな。よく、ね、お寺を念仏の道場やってこう、ね、私たちは表現するけど、はい、本当にこの器がないと伝わらなかった部分もあるかな。そうですよね。よく、ね、お念仏組み教え仏教とかそういう話した時に建物とかいらないでしょっていう人がたまにいてはって、はい、そういうものいらないと、弔問なんてどこでもできるし辻セットだっていいじゃないかと。でそれはもちろんそういう部分も面もあんねんけど、やっぱりこう守ってこられた宗教施設のその何とも言えないこう道場、はい、っていう部分も大事かなと。そうですね。まあ、道場自慢になったんだけどな、建物だけ立派っていうのは恥ずかしい、一番恥ずかしい。完成した完璧に。そこそ、いやこれ間違えましたね、僕。人生間違えないで。色合わせに行くの忘れ、あ、待って、分かってた、分かった、うんうんうん、いい感じに一応思いは詰め込んできました。あれ、こうでしょ、これがこうなって、こうなって、上になる。先人の知恵すごいですよね。お寺ってお参りしてほしいよね。コロナでなかなか難しくなってて、はい、少なくなったけれども、やっぱりお御堂に入って本堂に座るだけでもね、そうですね、すごく魅力あるかな。昔、まあ、そこはもう一般の方入られない中央仏教学院の講堂、はい、あのまだ綺麗になってそんなに建ってなかったかな。講堂ありやん、はい、あそこの畳って、夕方見ると、はい、全部膝型にへこんでる。へえ。
それがすごい魚の鱗みたいに見える。へえー、ああいうのってもちろんその中央仏教学院のあのコードなんて知れ伝統は知れてるけどさ、それでもなんか感動するよね。みんなが座ってきた場所、この僧侶を目指す人たちがさ、ずっと目指してきたんだなと思って、すごいなと思って、へこんでるよね、聖太郎さん。きれい、みんな同じ位置に同じように座るやん、はいはい、絶対に月まで座れへんからさ、一条に3人座るやん、はい、そう、うん、へこんでるんだよね。懐かしいですね、もっちゃんいてるよ。そうですね、うん、今絶賛頑張ってるところです。頑張ってるね。はい、どうしようね。ぜひ。あれ？色？思った以上に、うん、手が進みました。できちゃった。はい、再現度はまた別の話になるんですけど。施工度は？はい、なんかちゃんと。これぴったりの色ないのかな。マインクラフトも寺立てるためには作ってないかな。そうですよね。あれかな、あれかな。あ、あったあった。めっちゃあるね。ここでやったっけな。いい感じでございます。あ、そう、いい感じ。いい感じって、その、ちゃんとここに、ここは何色だ？あ、何字？右山から後ろ胴にかけて、ちゃんとできました。大猫がうん、あるから、ここには空間があるということは、大猫があるから、うん、いや、大猫あるよ。いた。あ、なるほどね。大猫がある。大猫っていうのはマニアックだよね。マニアックですし、結局感じて猫って猫ギャーじゃないもんな。なんか、子は倉庫の子じゃなかったっけ。あ、そうなんですか。あの駒田さんが、うん、これじゃないかって言ってた気がします。猫ド、大猫ド。あ、猫ド、そうですね、猫ド。猫ド言ったんですね、大猫ド。で、あの、でこ新入職員殺しをするす、ね、猫に入ってるから、猫に入ってる。で、その、猫って何やみたいな。デコラ持ってこい。デコラみたいな。デコラ。デコトラですね。本当に食べましたね。オリジナル、オリジナルワードが。猫堂ってオリジナルなのかな。多分、築地だけじゃないですかね。工房はパブリックワールドやな。そうですね、工房辞書にも載ってるしね、工房。あ、辞書にも載ってるんですか。載ってる、本願寺の僧侶の控え室、支度室。へぇ、これはオフィシャルの言葉。デコラはないと思う。デコラは商品名なんですよ、ね、商品。え、商品の部材名じゃん。あ、そうなんですか、うん、材質名かなんかで、あの木でできたデコラって木デコラ。いや、だからもうむしろなんかなんだろう、ありえない固定携帯電話みたいな感じの、この存在感、固定存在をね、携帯しない携帯電話みたいなもんで、ね、言葉がぶつかってる。オリジナルワードが面白いね。そうっすね。と言っておるところで、そこそこいい感じになりました。僕はちょっとドームの前側を拡張して平井さんのところにしていきます。ドームの拡張して、こんな形でいいかな、ちょっと安定した何でしょうね、この方向性でいいのかな、確かめてました。違ってないのかって組んでみると結構ね、丸っぽいからこれでいいな。最初やばいね、片一歩だけどなんかちょっといびつじゃねえと思ってた。いい感じでいけるかもしれない。それでは今回のエピソード35にタイトルをつけるのであれば、
その時だけど固有名詞で物を言うのはパワハラです、はい、その時だけ、場所だけだ、その場所だけの固有名詞で物を言うのはパワハラですということで20年前のスケジュールを思い出してみました。はい、分かる人に。